ずは会場中央でご挨拶したいと思います。3番手頑張る鳥さん、ヘビクイワシのキックです。どうぞよろしくお願いします。ヘビクイワシのさあ、それではキックちゃんにはヘビクイワシとお名前の通りヘビ狩りを行っていきたいと思います。さあ、本日のキックちゃんのお相手のヘビさん、こちらの会場中の怪しげな芝の下から登場します。さあ、一体どんな相手なのか、こちらの大きなヘビさんです。さあ、本日もキックちゃんによるヘビ狩りを行っていきたいと思います。さあ、どうでしょうか。本日のヘビさんも元気いっぱいでございます。さあ、キックちゃんによるヘビ狩り、本日も始まりました。このように随時で攻撃でヘビさん仕留めていくといったわけなんです。さあ、一度スイッチが入るとバシバシとヘビさん蹴ってくれております。さあ、こちらのヘビさんの蹴るという行動、キクちゃんただ適当に蹴っているわけではないんです。ちゃんとある一部分だけを狙って攻撃しております。さあ、キクちゃんの一体こちらどこを蹴っているのか、ヘビさんのどこの部分を蹴っているのでしょうか。さあ、皆様はキクちゃんの足元にご注目いただきたいです。皆様分かりましたか。こちら頭の部分だけを狙って攻撃しているんです。こちらの頭を狙うという行動を我々スタッフはキクちゃんに教えてはいません。またこちらのヘビさんの頭の部分に赤いテープがついているので、ここを蹴るんだという目印でもないんです。キクちゃんはヘビ食いわしの本能でヘビさんの頭を蹴ることで効率よく弱らせることもちゃんと理解しているんです。ですので、こちらのヘビさんだけでなく別の色のヘビさんや別のタイプのヘビさんであっても、このように頭を攻撃してくれるんです。さあ、しかしこちらのヘビ狩りの仕事をキクちゃんも約10年ほど続けております。こちらのヘビさんを蹴ると我々スタッフからご飯がもらえる仕組み、暖冬に対応しております。本日は非常に集中したヘビ狩りを行ってくれてはいるんですが、キクちゃんたまに1回2回蹴った後、チラチラと我々スタッフの方を見て、ご飯まだですかと催促してくることもございます。さあ、どうでしょうか。本日は非常に集中したヘビ狩りに出てくれております。さあ、しかし野生下では寝ているタイプのヘビさんだけではありません。続いてご紹介するヘビさんは、このように甘首を持ち上げて威嚇をしてくるコブラさん。さあ、こちらのコブラさん、頭が上がっているので、このようにジャンプキックで仕留めていくんです。さあ、頭が上がっているヘビさんですので、このように片足立ちのジャンプキック繰り広げられております。さあ、こちらのコブラさん、皆さんもお近くで披露したいと思います。お近くでキクちゃんによるコブラ狩り、こちらのコブラさん、中には猛毒を持つ種類もございます。そんなヘビさんに足を噛まれてしまっては、ヘビクイワシのキクちゃんたちも大ダメージを受けてしまいます。最悪の場合、死んでしまう可能性があるんですね。少しでも意識があると足を噛まれてしまう可能性がありますので、少しちょっとヘビさんかわいそうかなと思うくらい徹底的に仕留めていくといったわけなんです。さあ、どうでしょうか。キクちゃん、そろそろヘビさん攻撃大丈夫そうですかね。それキクちゃん偽物なので食べることはできないんですが、あ、そうそう、よかったよかった、ありがとうございます。ヘビさんもね、明日頑張ってください。ヘビクイワシのキックでした。ありがとうございました。はい、キクちゃん、ありがとうございました。最後はルンルンでお家の方に帰っていきます。一番最後、一番大きなご飯がもらえる約束なので、それはもうルンルンで帰っていったというわけなんですね。